佐藤澄香です。9年前に整体院を開業して、昨年女性専門の整体サロンへとリニューアルオープンして、本日で1周年を迎えることができました。ありがとうございます。思い返せばですね、令和元年からこう気持ちも新たにいろいろなことに取り組ませていただいた1年だったんですね。例えば、私の過去の体調不良の原因であったその腸内環境ですね、この、改善するメソッドをもとにセミナーを開催したり、講演会を開催したり、クライアントの方々とお茶会をねさせていただいたりとですね、本当に楽しい、時間を、過ごしていたわけなんですよね。でその度にですね、私のサロンにおいでのクライアントの方々が毎回もう何度も、セミナーに足を運んでいただいてお話をこう聞いてくださったりですとか、また差し入れをですねしてくださったりですね、もう本当にたくさん応援していただきましたし、またサポートもねしていただいてたんですね。こんなにこう心温かいこうお優しいクライアントの方々にこうご縁があって、囲まれて、もう私は本当に幸せ者です。もう心から感謝いたします。で本来でしたら私のこの大好きなもう大切なこのクライアントのこう皆様とご一緒に楽しいイベントをこう毎年ですね開催していたわけなんですけれども、今回はその新型コロナウイルスの影響によりまして、残念ですが見送りさせていただいた次第なんですね。でも必ずまたいつか、させていただきたいと思っておりますので、お楽しみに。でまたですね、そのこんな状況下の中でクライアントの方々から先生、そんな一人一人ね施術されて、こう先生の体調は大丈夫なんですかとご心配してくださったり、あと先生そのマスク足りてるんですか、布マスクをねこう手作りで作ったのでもうぜひ使ってくださいと、こうもう何度もですね作ってはこう届けてくださるクライアントの方がこうおいでなんですね。もう他にもこうキリがないですね。もうここでもう全部お伝えしきれないほどもうたくさんこう皆様から本当に心温まるですねお心遣いお気持ちをいただいている私なんですね。もう涙出そうですね。もう本当泣きそうです。もう嬉しくて嬉しくてですね。ですから、私はますます、大切なクライアントの方々のために今後もお役に立てますように取り組んでいきたいと考えております。でまた今まで以上にですね、ウイルス対策ですね、もうサロン内の抗菌、またウイルス対策万全で整えてまいりますので、ご安心してご来院ください。さあ、今後はですね、その、2年目に入るわけなんですけれども、その、微腸活の専門家として、その腸活メソッドにですね全力で取り組んでいきたいと思っているんですね。でなぜかと言いますと、その腸内環境が整うとお体のその中からこう綺麗に整っていくんです。実は腰痛肩こりもそうですし、あとはその、肥満であったりアレルギーであったり、肌荒れ、便秘、生理痛、頭痛、こういったこう辛い症状がですね、そのご自分で改善できるその力がこうつくわけなんですよね。この、私はですから微腸活の専門家として、この腸活にもですね、今年度ますます取り組んでまいりたいと思っております。そのことでもう一日も早く
一人でも多くの女性の方がお体のその不調から解放されて、本来そのお持ちの健康な美しさを取り戻していただきたい。そのための私のサポート、今後も全力で取り組んでまいりますので、どうぞよろしくお願いいたします。